メインイベント実会中を行います。赤コーナー日本バンタム級に118番の政権事務所属大和新、日本バンタム級に政権事務大和新、青コーナー韓国バンタム級5位118番の韓国チェ・カプチュル、プロキャリアは11年、韓国バンタム級5位のチェ・カプチュルです。ラジアゲカズオラジクトラキトリキエフリーポリタペン、バンタム級の10回戦です。画面の右側が赤コーナー帝拳ジムの大和新、21歳175センチ、今日がプロ14戦目、日本バンタム級2位、こちらがチェ・カプチュル、韓国バンタム級5位、28歳168センチです。バンタム級の10回戦は第1ラウンドのゴングが鳴りました。画面背中が見えているイエローのベルトラインとサイドラインが大和新、帝拳ジム、日本バンタム級の2位。そして今前に出ているグリーンのサイドラインが入っています、チェ・カプチュルは韓国、韓国バンタム級の5位という成績です。さあ果敢に前に出ていくチェ・カプチュル、サウスポースタイルの大和新、肌が褐色に焼けています。低い体勢からチェ・カプチュルが右を伸ばしていきました。左から右を伸ばしていきます、大和新、左の ストレートボディを狙っていきましたチェ・カプチュル。プロデビューから3年、お右のストレートチェ・カプチュル、プロキャリアは3年です。大和新、左から右を見せていきました。新人王は不運にも逃したんですけれども、その後 B 級トーナメント A 級トーナメントで優勝しました。バンタム級も7位から一気に2位にランクアップしています。さあ赤コーナー詰めました大和新、初めての外国人ボクサーとの対戦になります。ファイティング原田さん、出だし2人の動きはどうですか。そうですね、チェノがですね、どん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 打ってくるのですね、出てきますね、ちょっとやっぱりいつも惑ってるのかなっていう感じがしますね、はい、こういう選手はまだ初めてじゃないかと思いますけど、ね、なるほどね、でも非常にあの右のリードうまいですね。あ、右左、ね、あ、右を返してきましたチェ・カプチュル。浜田剛さん、はい、こういった相手にはどういうふうにさばいていけばいいんですか。今はですね、あの、左ストレートを打って右フックを返しているわけですよね、はい、あの左ストレートが右もう少し伸びるともっといいんですね、まっすぐ伸びると、はいはい、まあ、あの相手が、まあ、変速で打ってきてるんで、ちょっと伸びが足りないんですけどね。そうですか、左いい感じで、角度はいい感じですよ。あ、そうですか、はい、序盤からもタイミング合ってるんですよね。前に前に出ているのが韓国のチェ・カプチュルです。画面の左側入ってくると同時に左ストレートまっすぐ今の感じですね。あ、今の感じで、はい、こっちに右フックを返すと、あの感じは出てるんですよ。あ、そうですか、もう少し伸びるといいんですけどね。鈴木さん、はい、あの赤コーナーの桑田トレーナーをですね、チェ選手がですね、もう初回から打ってくるかもしれないということは予想してましたね、はい、あ、そうですか。このラウンドは距離を取ってジャブを使っていけという指示を出しています。距離を取ってジャブ、はい、チェ・カプチュルが懐にこうグッと入ってきます。それをうまくさばいている大和新、アッパーは空を切ったチェ。チェ・カプチュルはプロキャリアが11年、おーっとボディー、ナイスボディーだ大和新。プロ今日が26戦目、17勝9KO8敗です。対する画面左側の大和新は今日が14戦目、9勝1KO1敗3つの引き分けです。おー左大和新、第1ラウンドも残り時間が15秒を切ります。第1ラウンドは韓国のチェ・カプチュルが前に出てきています。そこにパンチを当てている大和新、ボディです。第1ラウンドが終了しました。このラウンドは放送席お二人とも10対10のイーブンです。第1ラウンド、ヤマトのボディをご覧いただきます。右からこれが左のボディですね。ファイティング原田さん、はい、このあたりはどうでしょう、コンビネーション、ね、攻めとしてはいいんですけどね、はい、非常に、チェ選手もですね、入ってきますからね。そうですね、序盤からね、非常に、右のですね、サウスポーの右っていうのがいいですからね、はい、非常にそれをよく知ってますね。第2ラウンドに入ります。バンタム級の10回戦は第2ラウンドに入りました。
両方が白いトランクス、イエローのベルトラインとサイドラインが大和慎、日本バンタム級2位です。イエローのグリーンのサイドラインが入っているのが韓国バンタム級5位のチェ・カプチルです。チェ・カプチルは元韓国フライ級の新人、この時には MVP を取ったそうです。その後90年と91年2度韓国のタイトルマッチに挑戦したんですが、いずれも判定負け。しかし2度目91年の相手というのが後に川島浩の3度目の防衛戦で川島からダウンを奪ったことのあるイ・スングでした。かなりのキャリアを積んでいる韓国のチェ・カプチル、画面右側が日本バンタム級2位の大和慎であります。日本タイトルに挑戦したいんです、そう話す大和慎。大和にとって日本の勝ち上がり存在は目標から現実へと姿を変えています。濱田剛さん、はい、もう日本タイトルを視野に入れた今日は試合ですね。そうですね、まあ、一歩一歩、はい、力つけてきましたよ。はい、あとそれに力強さが加わると思っていいですけどね。前に出るチェッカプシルです。あの濱田さん、デビュー当時は非常に線の細い選手で、そうですね、それでまあジュニアバンタムのまあ軽いぐらいの感じでしたけどね。そうだったんですね。いい体力ついてきましたよ。特にあの大和がいいには背中に筋肉がついてきたと、こういうこと言ってますね。まあ、あのパンチつける意味では背中の筋肉というのは大事なんですよ。そうですか。はい、あの葛西雄一も背中についてから、かなりパンチ力 KO が増えています。大和氏にとって今までの左のアッパー、2戦目の KO 勝ちというのがスコア上記録では残っています。今日はぜひとも KO を狙っていきます。頼もしい KO 宣言が大和の口から聞くことができました。右から、お右ファイティング原田さん、はい、チェ・カプチルはこう右からグッと入ってきますね。でも大したことないですね。そうですか、はい、そんなに聞いてはないです。はい、右のアッパーチェ、右のリード大和慎、右打ち返ってチェ、リング中央でワンツー、右のフックを引っ掛けに行きます大和慎、ワンツー、サーボディ、右から左です。さあ右のボディ、第2ラウンドも残り20秒切りました。左ちょっと食らってきたがち、いいショートレンジからのショートストレート、あ左左のストレート、いいパンチが当たっています。さあ残り10秒切りました第2ラウンド。さあボディからワンツー、これは距離がありません。右を出してくるチェ、第2ラウンド終了です。このラウンドはお二人とも10対9、大和慎のラウンドです。ファイティング原田さん、このラウンド、はい、大和の左のストレート、はい、あの左によく出てますね、左、あの右がやっぱり出てるから左が生きてくるんですよね。なるほどね、はいはい、この辺りは的確にチェ・カプチルの顔面を捉えるようになりました。先ほどのラウンドちょっと鼻血が出たようです、大和慎、その血はもうすでに止まっています。第3ラウンドです。ゴングが鳴りました。白いトランクス、イエローのベルトラインとサイドラインが日本バンタム級2位の大和慎、帝拳ジム、帝拳の期待のホープです。今日がプロ14戦目、9勝 1KO1 敗3つの引き分けです。この9勝のうちの KO1 つというのが戦績に記録されているんですが、この KO は負傷が絡んだもので、倒して勝つ KO 勝ちはまだない大和です。この辺りは大和自身も右のフック、かなり気にしておりまして、今日は KO を狙っていきますとそう話しています。第3ラウンドに入っているバンタム級の10回戦、いい右が出ています。右からワンツーを見せていく大和、懐に入って右のフックは空を切りました。左するといいですよ。あ、いいですか。いいですよ、はい、上を目指すためには何かフィニッシングブローが欲しいんです、倒せるパンチが欲しいと言っていた大和、そのパンチは何ですかと聞きますと、やはり左ストレート、そして右のフックでしょうか、そんなことを言っています。濱田剛さん、はい、この大和の左のストレートはデビュー当時から比べるとかなり良くなってませんか。そうですね、やっぱりあの体力がついた分良くなってますね、はい、ただまだ良くなる要素を持ってるんですね。まだまだ、はい、まだまだあのパンチを伸びるパンチを打てばもっと強いパンチ打てますから。そうですか、はい、あの同じジムの先輩の八広志郎のストレートの打ち方を参考にしていると、そんなことを話していました。なるほど、以前よりもやはりちょっと伸びるようになったと、そんな話をしています。ちょっとというよりももっと伸びますよ。もっと伸びる、はい、はい、まあ、それは練習次第ですけどね、はい、
青木の深く空を切った。左から右、ストレート、ああ打ち返してきます。チェ・カプチュル今ちょっと真正面から追いすぎましたね。あ、はい、しかしファイティング原田さん、このあたり山子も冷静な表情ですね。そうですね、非常にコンビネーションがいいから、ね、腰が回ってるんですよね。はい、はい、一発だけで狙ってどうダメですけどね、やっぱり返しがありますからね、腰の回転もいいですね。よく足を、ああ左のストレート、真正面から、さあ前に出る大和、ああ右、後ろの右、うん、ちょっと足元がふらついたか、さあ前へ出る、チェ、前へ出る、うん、さあ止めてワンツー、大和シン、はい、大和陣営 の桑田トレーナーからはとにかく速いパンチ、速いパンチという声が飛んでますね。なるほどね。大和はですね、第2ラウンドで、左の鼻からちょっと出血が見られますね。はい、ああナイスボディー、ナイスボディーだ。大和シン右のリードジャブ、左右のフックを振り回して中に入ってきます。韓国のチェ・カプチル、韓国バンタム級の5位、左左から右のフック、左、この辺りは冷静です。大和シン右、右、突進してくるチェを右のリードパンチでかわしています。左から右、ああまたちょっと話が出ています。大和シン、第3ラウンド終了です。このラウンドは10対9、大和のラウンドです。第3ラウンドの大和の攻めをご覧いただきますが、ファイティング原田さん、はい、ちょっとパンチもらってますか。でも大したことないと思いますよ。そうですか、はいはいはい。今第3ラウンド終了時点のところで、うん、ちょっと鼻血がまた流れ落ちた大和シンです。画面右側に経験事務の本田会長がいます。バンタム級の10回戦は第4ラウンドに入ります。日本バンタム級2位の大和シン、背中が見えています。現在日本バンタム級のチャンピオンは米倉ジムの松島健二、8月か9月に1位の天翔との指名試合があります。その後タイトル挑戦を考えていると経験ジムの本田会長は話しています。ですから浜田剛さん、はい、内容も問われる一戦ですね。そうですね、まあそういった立場になってきたということはいいことですよ。あ、そうですか、はい、大和新自身もメインイベントを経験して何かこう今までとは違った責任感が芽生えてきたと話しています。いいボディを見せました大和新。今の右がいいんですね。右がいい、はい、この右が当たってるから左ストレートも生きてくるわけですよね。なるほどね。さあ右を出します大和新。この右当ててればいろんなパターンで攻撃できますから。はい、さあ右、右をちょんちょんと当てて、あ、ストレートが右のフック、左のストレート、いいですよ。シン、さあ前へ出る、ヤマト、あ、チャンス、さあどうだ、ちょっと体がくの字になっている。ちょっと落ちる、さあ一気にラッシュをかけるがヤマトシン打ち返します。チェ、さあ左のストレート、ダミー、さあどうだ、あ、中央ですごい打ち合いになっています。ヤマトシンの左から右、左右のフックで応戦します。チェ・カプチル今の感じでいいですからね。今の感じを打ってる場合で必ず打ち返してきますから。そうですか、打ち返してきたところをカウンターでもいいんですから。はい、今日は KO を狙っていきます。ヤマトシン、腕のバッティング、最近友人からはいつまで連続判定記録を続けるんだと喝を入れられたそうです。 KO 勝ちはプロ2戦目の1つだけ。デビュー前から KO で勝つのがプロだと話していたヤマトシン、さあ第4ラウンドチャンスを迎えています。さあ右、右回りサウスポースタイルの大和新、この辺りは冷静です。左を伸ばします。さあ相手を体で押し合って、175センチと長身の大和新、対するチェは168センチ、しかしプロキャリアは11年のチェに対して3年の大和新。あー、いいパンチ、さあボディー、リー、さあ体を入れ替えます大和新。左の後ろシーン、ストレート左、さあボディを見せる構えをして、右のリード、上半身を揺すってちょっと引っ掛け気味に右を出していきました大和シン。画面向こう側、左のストレート、さあ右左のフック、右、第4ラウンドも残り20秒、左右を伸ばしてきます。チェカプチル、右のフック、大和シン、右のフック、ボディから右、右を伸ばします大和シン、左、右のフック、大
第4ラウンドが終了しました。このラウンドも大和のラウンドです。第4ラウンド大和の攻めをご覧いただいています。ファイティング原田さん、はい、この辺りの連打はいかがでしょう。いいですね。非常にやっぱりコンビネーションブローがいいですからね。あ、そうですか、はい、だから一発打っても左やっぱり腰が入ってくるんですよね、はい、さあ秀樹の分まで燃えろ大和新という横断幕が掲げられています。この秀樹さんというのは中村秀樹さんという方なんですが、子供の頃から大和新が可愛がってもらっていたそうです。今年の5月に不慮の死を遂げました。大和は試合後必ずこの中村秀樹さんの家に報告に行っていたそうです。大好きな兄貴分だったそうです。その秀樹さんの恩に報いるためにもこの日本タイトルのベルト、そして今日は正真正銘の KO 勝ちが欲しいところ大和新です。浜田剛さん、はい、KO を、まあ、我々ボクシングファンは期待してしまうんですが、そのためにはどうすればいいんでしょう。今の感じでですね、続けておいて、そして足続けるというのは手数を続けなきゃいかんですよ、はい、今の攻撃を続けておいて、そして相手が打ち返しますから、はい、そこを一瞬打つんですね。カウンターだとですね、まあ、今の押し切る形で打って、はい、でも相手我慢しますから、カウンターを狙うことなんですね。それができるボクサーですね、山田。今左のストレートを伸ばしていきました。今日対戦しているのは韓国バンタム、お、左、韓国バンタム級5位のチェ・カプチルです。韓国フライ級の新人王、韓国タイトルにも2度挑戦したことありますが、いずれも判定負け。そして OPBF 東洋太平洋のタイトルマッチでは1ラウンド KO 負けを喫しています。途中2年半兵役でブランクを作ったチェ・カプチルです。さあボディから顔面へ、さあコンビネーションが出ています。さあロープを背負うチェ・カプチル、まだ足りないですね。足りない、まだ足りないですね。あ、そうですか。まだもっともっと倍以上打っておいてですね、そしたら相手は必ず打ち返してくる。苦し紛れ、苦し紛れですね。そこを打てばいいんですよ。なるほど。鈴木さん、はい、政権チームの本田会長なんですが、今までの試合に比べると格段にいいというふうに言っていますね。す、はい、前半でこれだけボディが打てれば後半に KO のチャンスがあるというふうに言っています。おっと、サイの連打を見せました大和新。ファイティング原田さん、ペースは完全に大和新ですね。そうですね、ワンツー、ワンツーアッパー、ワンツーアップックですね、はい、今度は下に返してもらいたいですね。なかなかやっぱりもう厳しそうな感じですからね。やはりこうチェは突進してきますが、ボディを打っていれば後半足止まってきますよね。そうですね、あのフックですね、はい、あのフック今度は払い持ってワンツーアッパーね、右は打てますからね、非常にそのが早くて、はい、チャンスが出てますね。浜田剛さん、はい、そういえばチェの突進があまりなくなってきましたね。疲れてきたっていうのとですね、はい、だんだんあのダメージが残ってきてるんですね。ボディ効いてますね、はい、さあ右伸ばして左大和新。第5ラウンドも間もなく残り30秒切ります。右のフック、これはクを切りました。右を伸ばしてチェ、左から右、左大和新。さあどうだ大和、お、右右チェ、ちょっと打ち返されました大和。あ、右足を使います。大和ワンツー、さあボディを打つか、さあ接近戦か、前に出るチェ、打ち返す大和ワンツー、右右右、前を取ります大和、大和新。第5ラウンドが終了しました。このラウンドも10対9大和が取っています。第5ラウンド大和新の攻めをご覧いただいております。ファイティング原田さん、はい、この辺りはもう終始安定感を見せる大和ですね。そうですね、今度はワンツーフックいってますからね、ワンツーアッパーに持っていってもらいたいですね。ワンツーアッパー、左のアッパーを打ってるんですけども、ワンツーからフックじゃなくてアッパーね。なるほどね、フックはもう自分で体を覚えてますからね、はい、その辺りのバリエーションも見たいですね、さあバンタム級の10回戦は第6ラウンドに入りました。画面右側イエローのサイドラインとベルトラインが大和新、日本バンタム級2位です。画面の向こう側が韓国バンタム級5位のチェ・カプチルです。プロキャリアは11年、25戦、今日が26戦目、大和は今日が14戦目、およそ倍のキャリアを誇るチェに対しまして、大和は自分のペースでボクシングを続けています。左を伸ばします。右を伸ばしてくるチェ・カプチル、ボディから顔面への攻撃だ大和新。我々ボクシングファンというのは KO 勝ちを期待してしまうんですが、大和本人は自分のスタイルを崩してまで KO 狙いということではないが、夢である世界チャンピオンになるためには何か KO できるパンチが欲しいと日頃話しています。一歩一歩日本タイトル、そして夢である世界への階段を登っている大和新です。
浜田剛さん、はい、あの大和慎太が本当にこう着実に一歩一歩成長しているなという感じがしますね。本当にですね、一歩一歩ですよ、本当にまあ日本ランカー上位の貫禄出てきましたからね。そうですね。さあ第6ラウンドです。まあ、それとトレーナーの教えられたことを一つ一つ反復練習しながらマスターしてきてますからね、非常に真面目な選手で、子供の頃もボクサーになりたくて鉄棒にぶら下がってリーチを伸ばしていたという話もしていました。しゃがみ込んでマウスピースを吐き出しました。ヤマホーメントからボディが効いています。さあこれは立てるか、立った立った、立ちました立ちました。マウスピースはまだ、ああ終わった終わった、試合終了、ヤマト KO 勝ち、正真正銘の KO 勝ちを飾りました。日本タイトルへ向けて一歩前進、喜びを体で表します。そして亡き友に捧げる KO 勝ち、正真正銘本物の KO 勝ちを収めました大和慎。いやー嬉しそうな表情を見せています大和慎。たまらず座り込んだのがチェ・カプチルです。最後はボディで決めました。試合開始からボディ攻撃、これが非常に効いていました。そして今日は初めての外国人選手との対戦でした。これはいかがでしたか。やっぱりアマチュアの時も全然やったことないんでリズムとかも違うと思ったんですけど、やっぱり頭からすごい来る韓国の選手だったんでちょっとやりにくかったですね。そして現在日本ランキング2位ということで、この後はもうタイトルマッチへの挑戦ということを我々は考えてしまうんですけれども、会長は許してくれたらぜひやりたいです。それでは今日この後楽園ホールに来ましたファンの方に一言お願いします。これからもっともっと練習してもっとスカッと倒せるようにしますんで、もっと応援よろしくお願いします。頑張ってました。見事 KO 勝ち大和慎選手でした。いや、やはり KO 勝ちに嬉しそうな大和慎です。